1989年に東海道本線の快速列車用としてデビューし、 JR 東海の在来線通勤車両としては初めて最高速度時速120キロでの運転を実現した車両です。これまで36年間にわたり通勤・通学・行楽などで多くのお客様にご利用いただきありがとうございました。引退までの間、この車両では JR 東海社員がデザインしたヘッドマークを掲げ、車内にはかつての走行写真などをポスターにして掲出しております。ぜひご覧ください。以上、JR 東海からのお知らせでした。